ボディービルの大きな特徴としてフリーポーズが、あると思います。まあ、フリーポーズでも当然こう順位受けがされると思うんですけども、比較審査の時とフリーポーズの審査の時でこう何かその審査の基準とかって変わったりするんですか？まあ、フリーポーズはフリーポーズで順位をつけるっていうことが決まりですので、はいはい、まあ、フリーポーズというのはその比較審査プラスその BGM に合っているか、はい、あと音楽と全然違うポーズ、合ってないポーズする選手って結構いるんですね、はい、上位の選手、はい、まあ、そういったところも見ますし、あと、まあ、やっぱり芸術性が出ますので、動きがギクシャクしているとかですね、はいはい、あとポーズが一個一個決まってない、せわしなく、ポージングをしてしまう、まあ、そういったところを見てますね。なるほどですね、はい、まあ、それはあのフリーポーズの完成度といったところです。なるほどですね、はい、なのでこう何でも自分の好きな曲をかけて自分の好きなポーズを取ればいいというわけではなくて、うんうんうん、しっかりその、まあ、曲もそのフリーポーズに向いた曲向いてない曲もあると思いますし、その人のこう雰囲気に合った曲をしっかり選んでその曲にしっかり合わせたポーズを取ってアピールをしていく必要があるということですね、はい、まあ、特にその、ポーズの決めがなかなかこう大会出場経験の少ない選手からすると、うん、まあ、特に難しいポイントに、なってくるかなと思いますので、そういうところは、まあ、審査員の資格を持っている先生ですとか、ベテランの、ね、選手の先輩とかに、しっかり、ね、教えてもらいながら、練習をしていただくのをお勧めします。まあ、やっぱり予選審査で競ってる時ほどやっぱりそのフリーポーズで逆転をするっていう場面がやっぱり増えてきますよね。はい、やっぱりそれもこうしっかり体の完成度があってのまあことだと思うんですけども、いくらフリーポーズがものすごい上手でもやっぱり体の完成度が低い選手っていうのはなかなかそのフリーポーズでもこう上位には行きにくいということになってきますよね。うん、そうですね。まあ、あんまりそういうことは過去にないんですよね。あんまり仕上がってる選手はポーズも結構上手いですし、そうですね、はい、仕上がっててもフリーポーズが下手っていう選手もやはり逆にいますので、なるほど、そういう選手はやっぱり競った時にどうしても下がっちゃいます。なるほど、はい、なんかフリーポーズをないがしろにしてる選手ってのはなんか見てて分かりますよ。なるほど、はい、なるほどですね。まあ、なのでボディービルに、ね、出たいなと考えてらっしゃる方はしっかりね、普段の体作り減量だけでなくて規定ポーズだけでなくてフリーポーズの方もしっかり完成度を高められるように練習していただければなと思います。ちなみにこう、まあ、宮島先生がいろんな選手をこう審査されて、この選手はフリーポーズうまいなとか、初心者の方がこういう選手をこの選手をこう参考に練習したらいいんじゃないかというような選手っていらっしゃいますか？まあ、多くの人が言うように、やはり須江選手のというのはもう、はい、なんかこうボディビルを超えたような存在ですよね。はい、一つ一つの決め、はい、プレーアクション、一切隙がないんですよね。はい、あとはもう、まあ、ゲストポーズをやるような選手は大体、上手です。もちろん鈴木雅史選手もものすごい、はい、美しいポージングをされますし、はい、あとはまあ、まあ、よくうまいなと、うまいのとかっこいいっていうのはちょっと私の中では違ってて、はい、まあ、その一個一個のポーズをしっかり決めてる選手はまあかっこいいなっていう印象が残るんですけども、はい、やっぱり、美しいと思う選手っていうのはそのプレアクションの流れがすごく上手ですね。なるほど、そのポーズとポーズのつなぎが優雅にやる選手、はい、なるほど、ですからメリハリがついてる選手っていうのはそのかっこいいプラスうまいなと、なるほど、美しいなという要素が加わります。なるほどですね。まあ、そうですね、まあ、愛知県の松尾選手なんか上手ですよね。あ、なるほど、はいはい、そういったこうすごく指先まで気を使ってポーズされてるなっていうのはもう見てて分かります。なるほどですね、はい、なのでその曲に合わせてこうしっかりポイントポイントでこうポーズを決めるっていうのはまあもちろんその大前提として、そのポーズとポーズのつなぎ目のところも、しっかりこだわりを持って、指先一つ足先一つまで、気を配って、ポーズができると上手なフリーポーズになると。そうですね、上手から美しい、なるほど、
芸術的になるかどうかはそこだと思います。なるほど。こう初めて大会に出るという方が、まあ、なかなかそこまでこうしっかり気を配ってこうポーズを取るというのはまあ難しいとは思うんですけども、まずはしっかり曲に合わせてポーズを決めることができるようになるというところからまあ入っていただいて、まあ、それができるようになったらそのポーズの流れも意識をしてよりこう美しいフリーポーズになるように練習をしていただくとがまあ理想ですかね。まあ、上手い選手はその規定のポーズを順番に取ってるだけで上手いですね。はい、あ、なるほど、ね、それだけでフリーポーズになっちゃいます。なるほど、はいはい、それはやっぱりつなぎが上手なんで。なるほどですね、はい、プレーアクションが美しいですね。なるほどですね。すごいトップクラスの選手もプレーアクションが中途半端な選手は、はい、あまりかっこよくは見えないです。なるほど、はい、今こうプレーアクションというこうお言葉が出ましたけども、こう最近まあ出場選手がまあ増えてきましたので、こう中には規定ポーズを取ってこう比較審査をしているときに、結構大げさにプレーアクションを取るような、選手もいたりしますけども、そういう選手についてこう審査員の先生方ってどういう印象を持たれるんでしょうか。そうですね、やはり比較審査でずらっと並んでいるときにはいち早くポーズを取ってほしいので、はい、余分なプレーアクションをする選手というのは印象良くなります、ね、なるほどですね、はい、全員が同じポーズを取らないと比較できないわけですから、一、はい、人だけ遅かったり、はい、ポーズを途中で変えたりするというのはもう悪い印象以外何もでもないです、ね、なるほどですね、はい、それはフリーポーズを取っておいてもらえばいいです。なるほど、そういったプレーアクションです、はいはい、まあ、なので、まあ、これはフィジクでも一緒ですよね。そうですね、あんまりこう、プレーアクションをこう大きく取りすぎて審査の流れをこう遅らせるようなことがあると、まあ、当然マイナスになってしまうので、比較審査の時は誰よりも早くこうポーズを取ってそのまま動かないで決めておくというのがまあもう基本ですよね、まあ、特に国際大会を目指す選手はものすごく進行が早いので、はい、もうすぐにポーズ決めないと。なるほど、マイナス以外何もでもない。なるほどですね。なのでこうあんまりもたもたしてるともうポーズ取る間もなくまた次のポーズに移ってしまうなんてことが、まあ、特に進行の早い大会だとあるかもしれないので、やっぱりいち早くこうポーズを取ってしっかり決めておけるように普段から練習をしていかないといけないということですよね。まあ、あとはそのボディービルとフィジークの違いで、まあ、大きなところでいくと、まあ、ボディービルは下半身も、しっかり審査の対象になってくるところもまあ大きいかなと思うんですけども、これも結構聞かれる質問かなと思うんですけども、上半身がでかい選手と下半身がでかい選手といったらどっちの方が審査員の先生からすると目立つんでしょうか。まあボトムヘビーという言い方があるんですけど、はい、やっぱり土台である大腿部がものすごく大きいという選手はやっぱり迫力ありますよね。なるほど、筋肉の加算も大きい、はい、で足がやたらでかくて上半身がの配達が追いついていない選手の方がまあ重量感はあります、ね、なるほど、で足が細くて上半身があって選手、まあ、そんなにいないんですけど、はい、でまあ比べるとまあ個人的な印象ではボトムヘビーの方が迫力があるのでボディービル的に将来性を感じますので、なるほど、まあ、印象は良い感じがします。どちらかと言われる、なるほどですね、はい、まあ、順位がどちらかという話じゃないんですけど、はいはい、まあ、ボディービルダーらしい体型であるなとは思います。なるほどですね、はい、どっちがでかい方がこう上位に行けるという話ではないですけども、うん、選手としての将来性のことを考えると、うん、やっぱり足をしっかり鍛えていて、うん、下半身がどっしりしている方の方が、うん、まあ、それに見合った上半身がついてくれば、まあ、それだけまあ上に行きやすいということで、ボディービルダーとしてのこう将来性というか感度みたいなところですかね。まあ、事実として今上位にいる、はい、選手でやたら足が目立ってて、はい、で上が追いついてきてどんどんそのレベルが上がっていった選手いっぱいいますので、なるほど、逆に足が細くってだんだん太くなるそんなにいない、ね、なるほどですね、はい、こう上半身ばかり目立ってしまって下半身が見劣りしてしまうような選手はやっぱりそこから下半身が追いついてくるまで、うん、やっぱりかなり苦労してしまう方が多い、ね、足がでかくなったなっていう改善されたなっていうことはかなり努力が必要だと思います。なるほどですね、はい、まあ、なのでやっぱり最初からしっかり足
も こだわりを持ってしっかり鍛え抜いていただいて、うん、基本的にあの上半身よりも下半身のトレーニングの方がきついトレーニングが多いので、まあ、そういうねきつい下半身のトレーニングを頑張れる方はおそらく上半身のトレーニングも、それと同じぐらいの強度で、鍛えることができると思いますので、まあ、あの下半身の大きさに上半身をこうついていかせるっていう方が、まあ、やっぱり簡単といえば簡単なんですかね。まあ、初心者といいますか、はい、最初はやはり土台の部分をしっかり、はい、まあ、基本種目、まあ、根本の種目をしっかりやって、はい、大体部分をしっかり果たさせるのはボディービルダーとしてあのすごく将来性を感じます。なるほどですね、はい、まあ、あのボディービル大会をちょっとね目指されている方は、うん、あのぜひ参考にしていただいて下半身もね、鍛えていただければなと思います。あと何かボディービルとフィジークの違いみたいなところとかでもいいんですけど、力の入れ方は違いますからね。あ、なるほど。まあ、よくいろんな選手が集まったというのは同じように絞るんだけども、はい、力まずにポーズを取るのがメンズフィジークで、しっかりと一個一個の筋肉を意識してここも、ね、上腕二頭筋、肩、前腕に至るまで意識してポーズを取るのがボディービルですから、はい、なるほど。なのでこう力抜いてるとそうでもない選手がポーズを取るといきなりバシッと決まる選手、はい、特に上位が、なるほど、ね、そこは違いですね。マッスルコントロールのきめ細かさが違います、はい、なるほど、はい、であとはメンズフィジークはあのトータルパッケージのかっこよさを競うんですけど、はい、ボディビルは力強さは割と競いますので、なるほど、そしたら、力強いポーズを取ってほしいですね。なるほどですね、まあ、確かにそこは、まあ、一番大きな違いかもしれないですよね。腕の太さとか大腿部の太さをアピールできるのはボディビルのポイントですから、はい、なるほどですね、はい、まあ、ボディビルの場合はこうしっかり力強さを出せるように、まあ、フィジークよりももっと細かいマッスルコントロールでしっかり全身に力を込めて、ポーズを取る必要があるということですね。やっぱりそのポーズの取り方というところが、まあ、やっぱり全然違ってくるんで、そのカテゴリーに合わせた立ち振る舞いですとかポージングっていうのはしっかり練習しておかないと、なかなか両方のカテゴリーで結果を出すっていうことは難しくなってきますね。まあ、どちらにしても力みすぎはよくないですね。なるほどですね。ポーズとってもこんな風になってる選手いますけど、それはちょっと力みすぎ、はい、まあ、まあ、それはボディービルでもいます、います力みすぎるっていうことですね。やはり上位の選手はこんな風になってる選手いないんです。そうですね、はい、もちろん、まあ、それコントロールは大事なんですけど力みすぎない、うん、繰り返しの練習で、適切に力を入れられるようにすることが大事です。まあ、それでもやっぱりフィジークよりはやっぱり力強くこうしっかり力を込めてポーズを取る場面っていうのがまあ多くなってくるっていうことですね。そうですね。だからこそあの血管バスケダイティが出たりとか、はい、細かいカットが出たりするわけで、なるほどですね。クリスマスツリーが出たりする、はい、バスキュラリティは、審査する上でこうプラスになってくるんですか。まあ、ボディビルの中においてはプラスにはなりますね、うん、まあ、そこまでしっかりと絞れているという一つの基準にもなります。はい、まあ、別に血管が見えても見えなくてもっていうところはあるんですけども、見えてると迫力がありますね、やっぱり。なるほどですね、はい、まあ、それもやっぱりこう血管が出てるか出てないかだけで、うん、まあ、判断することはないですけども、うん、やっぱりそのボディービルらしさっていうのを判断する、まあ、一つの要素に結構なってくるということですね。少し前にそのパンプアップの話が出ましたけども、そのパンプアップがね足りない選手がいてちょっともったいないなというお話ありましたけども、逆にそのパンプアップをしすぎてしまってマイナスになるケースってあったりするんですか。まあ、僕も選手長くやってましたけど、はい、まあ、やりすぎて疲れ切ってステージであのどっか釣ってる選手っていうのは何も見たことはない。あ、なるほど。僕も釣ったことありますし、はいはい、例えば水分をあまりにもカットしてアップしすぎるとステージ上で釣りますので、はい、なるほど、そうなったらもう目も当てられない。そういった意味で適度に水分を取りながら、はい、電解質も取りながらアップしておかないとステージ上で筋肉が痙攣したりね、つったりということが起きます。はい、そこは注意してほしい。なるほどですね。そういうのが、まあ、アップのしすぎというよりは、まあ、過度な調整ですね。なるほど、はい、パンプアップ、アップが長すぎること自体がまあ問題というよりは、そのパンプアップも含めた、まあ最終調整、コンディショニングが、まあ、適切でないとやっぱり
ステージ上でこう釣ってしまったりするです、ね、そうですね、極端に水抜き、塩抜きすると、はい、初心者はもう失敗することが多いです、ね、なるほどですね、はい、まあ、その水抜き、塩抜きってまあよく聞きますけども、まあ、あのフィジークの時にはね、あのそんなにあのいらないよっておっしゃってましたけども、あのボディービルにおいてはその水抜き、塩抜きっていうのはあのやった方がいいんですか、ね、これは選手によりますね。なるほど。水のあの控え室で水飲みを食っている選手もいるし、はい、なんか何も気にしない塩を抜かない選手もいます、はい、これはもう経験の中でその人の体質を見極めるしかないんですけ ど、 なるほど。ただ、まあ、よく言うんですけど、あの落とすのは体脂肪であって、はい、あ、皮下脂肪であって、はい、水分を落とすことじゃないわけですよね、はい、で特に仕上がってないから焦って、まあ、水を抜いたりすることがあるんですけど、はい、落とすべきものは皮下脂肪であるということを、はい、意識して、皮下脂肪を極限まで落としてるからカーブアップも有効だし、はい、水抜きもある程度有効になってくるんだって、はい、だそこを、まね、落とすものを間違えないようにしてほしいなというところですね。カーブアップですとかその水分調整なんかはこう、まあ、大前提としてしっかり体脂肪を落としきって、うん、こうちゃんと仕上げた体があるからこそ、はい、こう効果を発揮するものであって、はい、まあ、まずはちゃんと絞り切るっていうことを考えて減量していただくということですね、はい、であとは体調的に皆さんに言うのは、はい、当日に例えば今から 100m 全力で走ってって言われて、はい、走れるような体調で挑むっていうのは大事、ああなるほどですね、はい、そこで変な調整をするとですね、もうなんかこうゲソッと、はい、あの元気がないような感じで、はい、ステージに挑む選手も過去にいっぱいいましたよね、はい、そういう選手ってやっぱり張りもないです、はい、ベンチプレスでマックスやってもできるような体調で、当日を挑む、やっぱりスポーツの大会ですから、なるほど、体調を整えるっていうのはすごく大事ですよね。なるほどですね、はい、やっぱりどうしてもこう大会が近くなってくるにつれて、うん、どうしても体脂肪も落ちてくるんでこう体調が悪くなりがちに、まあ、なってしまうんですけども、やっぱりその最後こうしっかり体を休めて体調を整えて、なるべくこう体調のいい状態、元気な状態で、ステージに上がるっていうこともやっぱりその体の張り、ボディービルらしい表現をこう出すためにやっぱり大事になってくるということですね。体調を整えるっていうのはすごく大事です。なるほどですね、はい、まあ、なのであんまりこう直前になって過激なことをしないっていうことですよね、まあ、そういう選手をいっぱい見てきましたけど、はい、まあ、大体悪いコンディションになっちゃいます、ね、なるほどですね、はい、まあ、なのでこう直前になってあまり慣れないことをするよりはもう普段通りで出るぐらいの方がまあいい結果になることが多いですね。そうですね、体調整えた方がアップもしっかりできますし、はい、汗もいっぱいかけるので結果的にマッスルコントロールもしやすくなります。なるほど。体調悪い時とか調整を失敗した時はこう汗が出ないっていうのを聞いたりしますね。なので、まあ、たくさん大会出ていく中で、はい、アップの時にしっかり筋肉が張った時の調整は多分良かったんじゃないかなって判断してもらえる。なるほどですね、はい、うん、まあ、中には完全に塩分カットしても張る人いますけど、はい、そこの見極めはもう何年かしないと分からないですね。なるほどですね、はい、まあ、なのでこう初回からこうバッチリ調整が決まるっていうことは、まあ、なかなかないと思うので、何回かね大会出場を重ねる中でこうご自身に合ったこう調整方法なんかをこう見つけていただくと、もっともっとね大会で上に行けると思いますので、まあね、1回出てこうそれでおしまいではなくて、こうそこからね体をこう改善していって2年3年とこうキャリアをね積み重ねて言っていただける、その、まあ、そんな選手がね、増えていただけると、まあ、我々としても嬉しい限りですので、ぜひぜひね、あのボディービル、ちょっとねボディービルパンツ履いて出るの恥ずかしいなって思う方もいらっしゃるかもしれないですけども、ボディービルに興味ある方は、ぜひぜひね大会チャレンジしていただければなと思います。今年も、奈良でね、ボディービル選手権、ありますので、奈良県にねお住まいの方は、ぜひ出場していただければなと、まあ、あの出場までは行かなくてもね、ぜひ会場に足を運んで、観戦していただければなと思います。はい、今回はですね三重県ボディービルフィットネス連盟理事長の、宮島先生の、ところに、お邪魔をしまして、ボディービルの審査のポイントについて、お話をしていただきました。他にもですね、
審査員目線でこんな話が聞きたいというようなことですとか、こういうことについて解説をしていただきたいということがございましたら、コメント欄に書き込んでいただければなと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。